ステッカー4枚とソックスも紹介したんですけど、新商品が入ってきたんで、その前にお待たせしました。入荷するたんびに売り切れてたアフターシェーブコロン、大量に日本に入ってきたということで、バチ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 。これで切らすことはない。海上がりとか朝起きた時顔洗った後に化粧水代わりにも香り付けにもなる。香水ほど強すぎない大人気商品なんで、まだ手に取ってない人はぜひ。最高です。いい香り。ジャケットもかっこいい。ここもこんな感じでかっこいい。あ、ちなみにこれ非売品。ステッカーにもなってるデザイン。かっこいいっしょ。新作のテクスチャークリーム。うわ、柔らかい。めちゃくちゃ伸びいいっす。これ今まで香り一番好きかもしんない。つけた後もあんまりベタつかなそうだし。待って、ショートヘアでプロモーションかけてたけど、俺の髪の毛にもいいかもしれない。香りめっちゃいい。うわ、収まりもいいぞ。オレンジのジャケット覚えておいてください。